というところで、今日は老子第1部第16章、今日はね、はい、ちょっと写経というか写老子しながら、はい、ちょっと感動してました、はいはい。あ、ちなみに、この老子道徳経、トルストイ監修のものと、バカボンのパパと読む老子ドリアン助川さんが、解釈訳したもの、でちょっと老子を味わおうかと思ってます、はい。では第16章、空っぽが最極端になると深奥な生が来る、物が育つとそこに私は回帰循環を見る。なるほど、物は格別に多様だが、それらは根に回帰する。自らの根への回帰こそが生、生こそが、生きると書いて生への回帰、生の回帰こそが向上、向上、永遠を知る者は賢者、向上を知らない者は自分の恣意のままに行動する。それゆえ彼は自分に災厄を呼び寄せる。恣意というのは気ままな行動な感じですね、恣意的とかそういうのは。向上を知る者はすべてを、包含する魂を持つ。すべてを包含する魂を持つ者は公正である。公正な者が皇帝になる。皇帝になる者は天と結ばれる。天と結ばれる者は永遠により存在するタオのようになる。彼の体は朽ちる。時が来れば死ぬが、彼の魂は決して消えない。なんかちょっと熱くなりませんか？もう分かんない。なんかもうこれをわーって打ちながら、はい、本当そうだねって、はい、何今声が震えるんですか？ちょっと見ないと理解できない。ああ、いつもの病が。はい、はい、ちょっと見ていただきながら、はい、では、ドリアン助川さんがどう解釈しているものか、うん、はい、はい。心を空っぽにすることに邁進し、静寂を守ることに集中する。するとあらゆるものが育成し、そしてそれがタオに帰っていく様を私は見届けることになる。あらゆるものはどんなに繁茂かな、茂ると書く、繁茂してもそれぞれの根に戻るものだ。根に帰ることを生と言い、それはまだ根源と人の命に帰ることとも言う。命に帰ることを常と言い、常を知ることを明るいと書いて明と言う。常を知らなければ無茶をやってしまい災いに遭う。常を知ればすべてを入れる器となれる。それはすなわち公、公というのは公って書いてありますね。公であり、公、公であることは王である。公であることは王である。王であれば天であり、天ならばそれはタオである。タオならば永遠なのだから、一生危ういことはない。でこれを読んだ時に、はい、あ、これはトルストイさん監修のものを訳したやつの方が、うん、ユングも読んでたっていうじゃないですか。何を？東アジアに渡ってきて、はい、東アジアの民は、西欧でいうところの無意識の代わりに、はい、代わりにというか、このタオとか、はい、空とか、はい、仏性とか、そういうのが意識できないところの解釈としてそういうものが生まれていた教えが、うんうん、で西洋にはそういうのはなく、まあ、その代わりにユングはなんか無意識みたいなのが、うん、西洋の人の中にはそれが分かりやすいものとして入っている、うん、ってすると、今これを読みながらですね、はい、何もなくなっていくと静かになれる、静が来ると。で冒頭に話したやつあるじゃないですか、静になるって話ですよね。静が来る、はい、俺今いずれ静が来るって話じゃないですか、はい、もう一度お願いします。いずれなんかどんなものでもいずれ静が来る、ねえ帰って静が来て、生こそが生に戻る。そうで、それは空っぽになった時、はい、うん、人が空っぽになった時、うん、
イコールそれである、うん、で心を空っぽにするっていうのが、うん、多分このなんか欲がなくなっていく様だと思うんですね、うんうん、老子の話は、はい、まあなんか空っぽにですよ。はいはいはい、はい、ではじゃあバカボンのパパ、はい、あれこれこまごま考えないようにして心の中を原っぱみたいに静かに保つのだ。そうするとわしなどはうなぎ犬や猫やレレレレレレやいじめっ子やとにかくいろいろなものが一斉に成長してそれがまた自然の源へ帰っていくのを見ることになるのだ。うなぎ犬や猫やレレレやいじめっ子はどれだけ増えて大きくなってもまたそれぞれの根源に戻るものなのだ。根源に戻ることを生、静かと書きます。生と言い、それはまた根源を保つ運命に従うことでもあるのだ。運命に従うことを自然の摂理であると常に言い、常に知ることを明るい命というのだ。常を知らない人はつい無茶苦茶をやってしまい、自ら運命のドブにはまりに行くようなことをする。常を知っていれば海のように何でも入る器となれる。それはみんなにとって公平だということであり、みんなにとって公平であればほとんど王様なのだ。王様であるならそれはもう天であり、天であるということはタオなのだ。タオならばもう永遠だから生涯アハハーンと何も心配することないのだ。これでいいのだ。王だ僕は。だってみんなが今好きなことやってるんですよね、僕の世界で。ま、そういう話じゃない気がしますね。もう何も考えるなですよ。それはもう王と同じだって話ですよね。よし俺王だみたいな話じゃないんだと思うんです。ああそうですね、今ちょっと思ってしまったんですけど、はい、いかんいかんと思って、はい、ちょっと戻します戻します、はい、はい。